あとはですね、お酒がやっぱりもらってもあげても嬉しいなみたいな。なんでかっていうと、お酒ってまあ腐らないし、結構その人にあげるテーマに沿ったお酒とかってこう探すとあるんですよ。去年はあの舞台をやってる間に共演者の方が誕生日だったんですが、その方の役名でなんかお酒あるかなと思って検索してみたらあるんですよ。なのでこういうゆかりがあってみたいな関連性のあるお酒を探すっていうのもいいかもしれないですね。例えばまあ出身地とかでもいいと思いますし、二人の思い出の場所のお酒とかでもいいかもしれませんね。